これ何かわかりますか？金目鯛ですか？違います。早っ。これはですね、チカメキントキっていうキントキダイ科のお魚なんですね。鱗がね、バリッバリにヤスリぐらい硬い。そしてこのね、ヒレのトゲもすごい危ないんでね、ちょっと扱いには気をつけた方がいいです。味は金目鯛に似てるんですか？味はね、だいぶ違う。蜜結構固めで、噛めば噛むほど甘みが出るようなお魚ですね。金目鯛よりもね、安いんですけど、意外とね、美味しいんですよ。チカメキントキって、この目と目の間が近いからチカメキントキって言われてるらしい。深海のお魚ってね、結構赤いことが多いんですね。赤ってね、すごく見えにくいんですよ。真っ黒になっちゃうんですね。科学。